はい、最大震度7を観測し住宅1万5000棟ほどが被害を受けた輪島市です。地震から3ヶ月が経った今も倒壊した住宅や店舗がそのままとなっていて当時の揺れの強さを物語っています。そんな中、輪島市では被災した建物を持ち主に代わって市が解体し撤去する公費解体の受付が今日から始まりました。受付開始前から30人ほどが列を作り、被災者らは写真を見せたり自分の場所を示したりして被害状況などを説明していました。やっとまた一つ前進むかなという感じで撤去してもらって、あの仮設に入ってなんか、ま、手足伸ばしたいかな。複雑な気持ちはね、言葉で言いようのないっていうか、自分でどうしていいかわからんっていうか、普通の生活に戻るにはちょっと時間かかるかなみたいな感じですね。復旧復興に向けた動きが進む一方で、石川県では今も8000人以上の方が避難生活を余儀なくされています。住民の方からは状況はあまり変わっていないという声も聞かれ、被災者らが日常生活を取り戻すためにスピード感を持った対応が求められています。以上、輪島市から中継でお伝えしました。